しぶりの外の空気、おいしい。何をしたら一番楽しめるかな。結局これかな。変なジュース。変わり映えしないけど、いいよね。わっ、新発売、見っけ。これはラベルからして怖い。すごい色してるし。よし、決めた。一人で漫才しとらんで、とっとと帰んや。お母さん。ただいまや。うん。お帰りなさい。それでよかったんか？うん。けったいなジュースやな。うちも買うわ。一緒に飲もう。うん。喉乾いててもまずい飲み物ってあるんやな。いつもここで一人で飲んでたんか？うん。そうか。一人にしてごめんやね。うん。なんか変わったことあったか？うん。うちもな、みすずのために頑張ってきたんや。みすずを神尾の家に置いとけるように。え？あんたはうちの子やあらへん。うん。せやからあんたのこと好きになったらいかんってこだわっとった。でもな、うちあんたのこと好きや。うちのこだわりなんて結局何の意味もなかったわ。ずっと一緒に暮らしたい、そう思ってしもたんや。だから決心したんや。あんたをうちの子にする。だからもうずっと一緒や。なあ、もう心配せんで。ずっと一人にしてごめんやね。これからはうちと毎日一緒に遊ぼな。お母さん、どうして？ん？私どないしたん、みすず。また具合悪かったんか？大丈夫。足動かんのか？うん。なんでや。医者に。ダメ。なんでや。これは病気じゃないから。ユキトさんと頑張ったことが無駄になるから。ユキトさんと一緒に見つけたの。今も、もう一人の私が、この空にいて、一人で何かを背負い続けてる。そのせいなの。だから、私は、その何かを確かめるの。そのために、頑張っていくの。わかった。うちがあんたをよう見たる。みすずは自分のこと頑張ったらええ。うちはみすずを元気にすること頑張るから。そうやって二人で頑張っていったらきっと何もかもうまくいく。みすずはこれからはずっとうちと一緒に頑張るんや。ダメだよ。お母さんはもう私になんて構ったらダメ。お母さんは自分のこと頑張るの。私も自分のこと頑張るから。みすず。